正直ショックすぎる事件でした。皆さんは大浴場のお湯がどんないいので入れ替えられてるか考えたことありますか？私は潔癖症なのでもともと大浴場は苦手でしたが、この事実を知ってから完全に無理になりました。あれ以来大浴場には一度も行ってません。そうです。まだ皆さんの記憶にも新しいであろう大浴場のお湯年2回しか入れ替えてなかった事件です。他人が入った後の湯船には入れない潔癖症の私にはあまりにも衝撃的なニュースでした。でも実はこれって氷山の一角でしかなくて、年に1回とまではいかなくとも似たようなことをしているところって意外とあるのかもしれません。私は大浴場付きのホテルに泊まったとしても絶対行かないし、なんなら部屋のバスタブすら使わずシャワーだけで済ませる派です。皆さんは大浴場行ける派ですか？